このセカンドシャードのファイトというのは狙っていると思います。ジェット選手とワン選手に注目ですね。さあそのワンス、まずはリフトヘラルドピット内、カシンがスティールを警戒しています。2000で一旦止めている。さあそのワンスを狙いに行きますが、突入操作入っていってからのジェット、狙いはユージオ煙幕の中、さらにもう1キルか、パズがそこに合わせている。ジェットまた来た、ダブルキルはジェット、もう1キル狙いそうなシーンでありますが、ナップが止めようとしている。それを振り切ってトリプルキル獲得はジェット。パズはうまくブラストコンを使って逃げました。クワドラだ、スローボール完成です。とんでもない、これがワンスとジェットのライン。いや、このラインが機能する時間帯だとは言いましたけど、はい、クワドラキルまではちょっと僕は想定してなかったですね。でも注目ですって言った通りじゃないですか、はい、でしたけど、でしたけど、はいはい、ちょっとすごすぎましたね。まあ、ここでポイントとしてはユージオ選手の球威が外れてしまったこと、ね、これによる明かりへのカウンターというのが鶴が一つなくなったというのが非常に大きかったですね。さらに煙幕状態でもありますから、オールアウトで明かりを剥がすこともできないと。ずっとフリーでしたね。ようやくここでカサンテの9の3発目が明かりに入りましたけど、ちょっとどうしようもない。パスとワンスが本当にアグロを綺麗に引き受けてくれるんで楽ですね。そうですね、特にワンス選手から入っての動き、そのスキルを釣る動きが本当に効いてましたね。まあ、このままカシン選手とユージョ選手のスキルを吐くタイミングに注目してほしいんですけど、このヘラルドが2000のタイミング、これがもうワン選手からするとスティールのタイミングにもなっているので、行くぞ行くぞとプレッシャーかけて相手にスキル使わせた。そしてウーコンのアルティメットのタイミングで倍のアルティメットアンストッパブルで飛び込んでいくことによって、こう無効化しながらワンス選手がフォーカスを引く、でそれに代わってジェット選手が入っていってユージョ選手をそこで倒すと。この細かな連携が非常に見事でしたね。これジェット選手が飛び込むタイミングでもう他のプレイヤーが全部 CC 使ってたんで、なんかギリギリでナップ選手がダブルで止めようとしてたっていう、ちょっとねファインプレー狙ったシーンなんかもあったんですけど、ここはギリギリ間に合いませんでしたね。こういったそのアグロの切り替えであったりですか、集団戦の中でこうもうぐちゃぐちゃにちょっと見えるんですけれど、実際にはその連携取れてるっていうところがやっぱり強いチーム見せてきますよね、こういうところ。そうですね、うん、